がない部分です。鶏の頭ですね。はい、シン君とジュディちゃん、オスとメスがいます。こっち体の色が黒っぽい方、大きい方ですね。オスのシン君です。おー、でもう一個白い方がメスのジュディちゃんです。はい、まんまタイムって言ってもほとんど一瞬でオオカミさん食べ終わってしまうのでちょっとね、暗いし見えづらいかもしれないんですけど、はい、シン君は尻尾振って食べたいね。食べたい。さっきまんまタイムでちょっと食べた方なんだけど、シン君はい、喧嘩になりますか。喧嘩することもなんだって。怖いね。怖いね。はい、うん、怖いけど待ってる時はね、おかしいですね。じっと。こっちから。はい。すごい足長いで、オオカミさん。おい。で、あの同じ種類のオオカミなんですけど、森林オオカミっていう種類のオオカミですけど、こうやって住む地方によってちょっと色が違いますね。黒っぽい色だったり、あとね、白とか黄色とか。真っ黒なオオカミもいます。大森山動物園でね、前あの死んでしまったんですけど、ミッドナイトっていうオオカミ、そのオオカミは真っ黒なオオカミ。でもだんだんね、あの毎年毛変わりするんですけど、毛変わりするとだんだん体の色が白くなってて、すごいオオカミだ。そうそう、ボーラーの下でどこなの。大きいオオカミ、大きいオオカミ。何いつきよ。あと今日は特別に夜の動物園ということで、何でしょう。メロン。うん、好きですかこれ。メロン好き。好きですか。オオカミさんね、あの肉食の動物なんですけど、実はこうやって果物とかも食べて野生では上をしのいだりします。だってメロン食べるかな。オオカミさんも好き嫌いがありますので。好き嫌いないない。偉いな一番で。それがそれがライオンさんとかトラさんはね、こういうのやっても絶対食べませんけど、犬科の動物、オオカミさん犬科の動物なんですけど、ちょっとね、雑食の系って感じね。お、すごい、あ、すごい、はい、メロン食べてる。お、食べてるように見えるけど、シン君実はね、ちょっと見えづらいんですけど、皮残してるんですよ。私たちと一緒でね、中の甘い部分だけ食べて、もうジュリーちゃんは皮まで綺麗に食べます。オオカミくん、チーズついて、うん、チーズついて。好みの問題です。オオカミさん、はい、これで最後。シン君、シン君持ってった。シン君、ジュリーちゃんに取られないために。おお、すごい食べた。ね、私たちはね、スプーンでね、まず食べるときはメロンはスプーンで食べる。オオカミさん、はい、もうなくなった。食べ終わったね。美味しかった。基本的にはね、生肉を食べる動物ですけど、はい、シンク今足を上げておしっこします。これは群れの中で一番あの偉いオオカミ、強いオオカミしか後ろ足を上げておしっこします。食べ終わった後はこうやって匂いをマーキングですね。ないです、ないです。ジュリちゃん、ジュリちゃん足りなそうな顔して。かわいい。でもね、すごく頭が良くて、ね、賢い動物なので、そうやってこう餌がないでって分かると、もうシキン君なんてあんまり怖くなくなります。ワンちゃんと一緒です。ジュリちゃんはこう匂い、あ、シン君の顔やった。全然足りないと思うんだけど、あんまりお腹いっぱいにしちゃうとね、オオカミさんすぐブクブク太っちゃうので、はい、終わりです。白状、もう餌がなくなると。なくなったかな？もう終わりか。あ、もう去ってったんだ。食べたかな。食べてた？オオカミさん。あの、声かけていただかないと。オオカミさんできなかった。バイバイ。また来て。